どうも、たかいです。人を集める手紙の媒体は今動画中心。この本が出版されてからだいぶ経ちますけど、この本の中にはね、不景気ではチラシを巻いてはいけませんって内容が書かれてます。不景気、平成から失われた20年もしくは30年が経とうとしていますけど、そうしている間どんどん景気は浮き沈まあれで落ちていっている。落ちていってるってことはチラシを巻いてはいけない環境になっていっている。逆に言ってしまえばですよ、今は景気がいい、今後の今後はただ落ち続けるだけだけどねっていう言い方もできる。今は好景気っていう言葉があったりするかもしれない。でもここ数年出版された本っていうのは SNS を中心としたマーケティングの本、つまりいろんな本でいろんな媒体でこれからの収益は SNS ですよってそういうふうにアピールしている。みんなはコストはかけてはいけませんって話をしている。もしくはコスパのいい集客をしなさいみたいな。YouTube ではこういう集客の方法になるんじゃないかなって思って私はこういう動画撮ってるんですけど、最初の5秒のスキップ不可能な動画でいかにあなた自身にすごい面白そうな動画を見せるか、もしくはすごい気になる動画を見せるか、でそれをクリックされた後に飛んでセールス動画5分から15分ぐらいになるんじゃないかなって思ってますけど、セールスコピーライティングの1行あたりの動画を最終的にはその1行ごとにその喋ってその喋った動画をくっつけていって一つのセールス動画にできる、それくらいしてもいいかなって思ってるんですよ。でそのセールスコピーライティングを動画上で喋って、で最後に電話もしくは下のメールのところにあなたのメールアドレスという個人情報を打ち込んでくださいねっていう、そういう動画マーケティングになるんじゃないかなと思ってます。だからそもそもブログもしくはランディングページっていうものを必要とせずに打ち込む内容すべてこうやって動画を撮って目の前で喋る、そういうマーケティングが主流になると思っているので、今後コピーライティングがもういらないってもしかしたら思う人いるかもしれないけど、そんなことはなくって中身のノウハウは変わらないよということです。チャンネル登録お願いします。画面の右上のボタンを押してください。